はい、どうも皆さんこんにちは、橋田剛です。今回のメンタルハーコーは、ズバリこれです。ベンツに乗るな、ゲレンデには乗るなです。はい。例えばの感じでゲレンデに例えたんですけど、まあいろいろカイエンとかね、なんかそれっぽいな、ジャガーとかアストンマーチンとかいろいろあると思うんですけど、まあその手の車には乗るなってことです。うん。まあなんか時代遅れじゃねっていうのと、いや、まず大前提、車がすごい大好きです。ベンツが大好きで趣味ですとか、あと、得したいとか、資産を増やしたいとか、そういうのが別にないっていう人に対しては、もう本当多分これ聞いててムカついちゃうと思うから、もう全然大丈夫なんですけど、まあ、もう今の逆増やしたいとか、得したい、損したくないとかいう人に関しては、うん、すごいいいかなと思います。もし買おうと思ってて、なんか憧れの車と思ってたら、ぜひ買わないでいいと思います。うん。まあ、タワーマンションとかもそうですけど、一番上のてっぺん、ペントハウスとかだったら、資産価値があるから、ね、六本木のど真ん中とか、まあ、例えば、皆さんご存知の六本木ヒルズとか、まあ、なんかあるんですよ。東京タワーマンションとか、いろいろあるんですけど、なんかそういうところの、もう一番てっぺんですよね。もうほんと屋上の、ペントハウスみたいなところで買っちゃって、それをそのままだったら、まあ、例えば1億とか3億で買ったけど、そのまま2億8000万で売れるとか、2億5000万で売れるとか、80% で売れたり、60% でね、70% で売れたりするけど、それが20%とかさ、もう買った時点でさ、マンションなんて下がるんだから、それね、なっちゃうようだったら、まあ、ベンツも、まあ、ゲレンデはね、結構人気あるからあれなんだけど、まあ、つってもね、まあなんか、こう、保育園送りに行ったり、迎えに行ったりとか、幼稚園とか、こう、小学校とか行くと、大体ゲレンデとかアルファードが止まってるんですよ。ね。なんかその、見せつけ合いみたいな、まあ、どこどこのタワーマンションの何階に住んでるとか、よくあるじゃん、その話。そういうので、うん。まあ、私はゲレンデ、みたいな。もうキリないんですよ、そこのやり合い しだしたら。だからまあ僕はランボルギーニ、まあ前まで、ちょっと前まで所持っていうかまあいろいろあって乗ってたんですけど、まあなんかそういうの含め、ゲレンデとかアルファードでやり合ってる中、ランボルギーニでビチってつけちゃえば手っ取り早いなと思って、ピッて上からこうやってね、ドアが開いたら分かりやすいじゃないですか。まあフェラーリとかもそうですよね。まあああいう車は本当に、まあ車が好きなんで、まあ本当 F1 と一緒ですよ。うん。まあなんか、ホビーとしてはいいと思うんですけど、1000万で買って1500万で売れたりとかするんでね、価値があるんで、もう台数がそもそも決まったりするんで、まあゲレンデとか、まあベンツとか、もう A クラス、B クラス、C クラスとか、もう大量生産でいろいろあると思うんで、まあ国産車とかってよりも高くなっちゃうわけじゃないですか、割と言ったら。だから、うん、なんつうんだろうな、奥様方が乗ってたりするんですけど、もういいんですよ、それは。でも、ほんと。うん。だけど、タワーマンションとかさ、もう例えばタワーマンですよ。皆さん街こう走ってたりとか自転車に乗ってたりとか都心とか行ったりするけど、できたての時はもうこれギラギラでかっこいいなと思うけど、もう古びたタワーマンとかさ、まあ僕だと豊洲の方とか見たりするととか都心ね結構見たりするじゃないですか、こう行ったり歩いたりした時に、もうなんかちょっと古くなっちゃってエレベーターも古くてとかエントランスも古くてみたいな、ちょっと前から置いてあるソファ置いてますみたいな、まあそれでも家賃が28万とか30万とかしたりとか、まあ当時ね、買った人たちは7000万、8000万、9000万、1億とかで買ってて、で今だともう3000万、4000万みたいになっちゃってるわけじゃないですか。だったら今買った方がいいし、まあ賃貸で一番新しいとこ借りて、別に新築に関してはプレミアつかないんで、同じ広さ、同じ間取り、同じ立地だったら、15万円の家賃のとこは15万円なんですよ。まあ、多少ね、新築価格で16万ぐらいになってるかもしれないけど、だから、賃貸で一番新しいところに住み続けて、こう、引っ越し続けてた方が得なのかな、っていう気がしますもんね。まあ、自分の好きなところにも住めるし、まあ、まあ、よく、不動産買うな、みたいに今もう、いろいろね、皆さん言ってるじゃないですか、有名な。ビジネス系 YouTuber の方が言ってるんで、もうそこはもうそれが間違いないんだと思います。まあでもね、もうちょっとそれにあれさして、フォーカスしたのが、まあゲレンデとか、ああいう車、ポルシェとか、うん、マセラッティとかさ、いろいろあるじゃないですか、その手の車。まあそれっていらなくねみたいな。いや、これはもうさっきも言ったけど、車が趣味な方は別にいいんですけど、うん。まあ例えばなんか、マーク・ザッカーバーグとかね、スティーブ・ジョブズとか、がベルサーチのなんかこう、上下セットアップとかさ、例えばルイ・ヴィトンとかね、来てたらなんかちょっとなんか寒いなって気するんですよね。ああいうのもそうなんですけど。うん。まあ、ホリエモンとかもそうですけど、まあ、エンタメでやるんだったらいいですよ。エンタメとかでやってるのはミノワ君とかやってるからいいけど、ホリエモンとかが、まあ、例えばなんかこう、IT 系的人な、いろいろ、じゃあメルカリの社長とか、山田さんとかさ、こういろいろこういるじゃないですか。藤田さんとかさ、うん。サイバーエージェントの。で、あの人たちがシャネルとかのなんか財布とか、バレンシアガのパーカーとか、バーカーンとかつく、ちょっと寒いよね。それは。でも、あの人はお金持ってからいいんだよ、別に。でも、そういうの無駄だなと思ってからやんないんですよ、やっぱり。あと、ラッパーとかね。ああいう外国のアーティストね。ジャスティン・ビーバーみたいにさ。まあ、いろんな、いるじゃないですか。ヒップホップ系のアーティストとか。
まあスターですよね、ヒップホップ。まあそういうのがエンタメだし、スターが商売だから、ああいう服も着るし、まあちょっとユニクロでね、PV 撮ってもなかなか格好つかないんで、そういうの着てるけど、それを真似して、例えば、うん、北区に住んでますとか、足立区とかに住んでますとか、江戸川区に住んで、まあ港区でもいいんですけど、それで、いやなんかバレンシアガとか、なんつうんだろうな、シャネルとか、こう、ルブタンとか、いろいろあるんですけど、もう寒いんだよね、それで電車かーみたいな。もうそれだったらなんかって思っちゃうじゃない。うん。で、なんかちょっともうトゲトゲも、ルブタンのトゲトゲも、若干トゲトゲがもう優しくなってきてんのよ。私の顔みたいな。まあ、今日のね、昨日か。昨日のあの、ユニクロの話に通ずるもんあるんですけど、まあ、そんな感じですね。だから、まあ、これはもう増やしたい、損したくない、減らしたくない、いや、生産性あることだけやりたいなって、ね、やっていきたいんだったらっていう風にちょっとでも考えてる人だったら、まあ、ゲレンデ買うんだったら家族で旅行にハワイとか100回ぐらい行ったらいいのかなって思ったんで、まあ、いろんなことにあと他使えるんで、と思ったんで。あと、車はもうそのうちなくなって移動は自動運転になると思うんで、まあ、そんな感じですね。まあ、てーな感じで、もう7分経っちゃったんで、こんな感じで。くどいんで終わりにしておきます。ということで、今回のメンタル箱はゲレンデに乗るな。ベンツのゲレンデには乗るな、買うな。タワマンには住むな。ってことで、ちょっと反感買うかもしれないですが、そんな感じでお別れしたいと思います。ありがとうございます。チャンネル登録よろしくね。グッドボタンよろしくね。じゃあね、バイバーイ。失礼します。